黒ひょう2。お前こそ何なんだよ。変わったってか。確かにこの俺が人助けなんてよ。ああ確かにとんでもないバカだよな。けどあの人は俺が知る限り最高にかっこいいバカだぜ。中学校の時代とかはどっちかっていうならば、まあ、お前ちょっとこっち来いよって言われてる方の立場だったので、人間性として根幹的にそういう周りの人たちのことを思っていて、それに自分が気づいていないっていう部分だったんだと思うんですけど、やっぱり殴り合ってそういう中で自分を探すっていうことは僕には全然経験がないことですけど、それで体を動かすことでやっぱり見つけられるものとかつながるものとか発散できるものっても確かにあるっていうのは頭では分かっている部分ではあるんですけれども、そういう世界の中に身を投じて人との出会いであったり自分のその成長であったりっていうのを描いている作品だと思いますので、その魅力にどっぷりハマっていただければと。